朝、何時今 ?6 時ぐらい。他の店舗で探したけどなかったんで、ここ来てみたらありました。1日1個ぐらいしか入ってこないらしい。よく売れてるらしいです。ローソンのホルモン鍋。1個ゲットできました。では向かいます。よいしょ。上から取ってきた手にして、もうちょっと、はいはい、もうちょっと、はい、ここで中に溝を掘る。溝を掘って着火剤をぶち込みます。夜明け前で、夜明けかな、何時今、時間わからん。時計どこだったっけ。あ、6時53分でした。はい。はい、おはようございます。X1 です。本日は、1月17日午前7時頃、夜明け手前ですけども、はい、関東大震災の朝ですよね。はい。黙祷は、まあいい。で、その前から来てましたけど、こんなになってます。こんなになってます。暗いうちから燃やしてました。はい。はい、7時20分頃になりましたね。はい、夜は明けました。外はちょびちょび燃えてます。この全幕黒から透明なんだっけ、 TPU だよね。 TPU に変えます。よっしゃねえなこれ結構。いいよいいよいいよ。こっちこっちがこっちはこっちだと思うんで、はい。あ、いたいた。あ、いたいた。あった、あした。いや。怖い。小一。はい。はい。はい。半分だけにしとこう。半分だけに。はい。朝ごはんいただきます。7時半ごろです。ローソンのハムチーズ卵と、クノールのコーンスープ。もう湯沸いたんで、ようやく。
どっこいしょ。なんかあったぞ。なんか変なもん。あら、気のせいか。なんか黒いものが見えたけど。朝は、なんでもないです。よっこい。これ2個しかないか。ハムチーズって2個しかないか。3枚切り、これだ。いただきます。はい、うまい。また透明ビニールが曇ってきた。うまい。ちょっとジャック。なんでしょう。ピザ作るように段差減らして、おきび作りの上火置き作ってます。天候よろしいです。こう期待ね。これ、ちょ待って。キッカーさん、絞れなかった。まあいいです。あれっす。ここに、それする感じで、頑張りまーす。ちょっと待ってね。今考えるから。せんべいカンカンの下側、前使ったけど、その後に、ユニフレームのファイヤーグリルと、クックパー置いといての、からの、シャワーさん、これ直してみます。これすっごいのよね。絶対すごいのよね。で、からのBGM だいぶかな。フランストッピングしまーす。とりあえずシーチキンピョン。シーチキン必須でしょ。端っこの方がね、端
弱いと思う、多分これ。端っこの方。端っこの方にシーチキン。からの、北海道コーン。なんかこれ、黒いり買ってきました。いいんじゃない？わからん。仕上げはやっぱりかけるチーズ。チーズオンチーズでしょ。チーズおいっす。この端っこの方にかけたいな。こんなでいい？もうちょっと？はいはい、わかりました。かけるチーズを山盛り、こんくらいでやってみる？ちょっと待って、後で焼くから。ピザ焼きます。カンあるんで、ここに入れて、ピッてして、蓋して、直火の上に乗せます。そう、実践します。エンドレスでごまかします。網とこれ持ってきます。見えねえ。全然見えねえ。まあいいか。ユニフレームのロストにくっつくないやつ。多分入る。あと今がとるやつ。オッケー。オッケー。なんかするよ。元気でやらした。すごい。いや、高校生時代も。これがせんべい缶だよ。それがお前だ。せんべい缶で蒸す。で何分になるか知らんけど。痛い。ちょっと待って。痛い。いや、こける。いやちょっと待って、こける。俺はこける。ピザ来てますか？うわー、もうちょっとだな。わかった。上直しないわ。何だろう。ピザ作ったんだけど外れていっぱいこぼれでこんな感じになってまーす。よくわからんな。ローソンのホルモン、なんだっけ？ホルモン鍋か。プラス、木綿豆腐。煮えてよ。これもやしとかに入れるともっといいんですけど。
中卸だね。やってまーす。にょーいしょっと。いただきます。ローソンのなんだっけ、穂鍋。はい、ローソンの穂鍋、木綿ちくわ入り、いただきまーす。ナイスビュー。いや、のぶくん参入です。あ、みんな入れといて。あ、火がないか。あ、火、どっかあるよ。大丈夫？あ、新年明けましておめでとうございますって今頃。またよろしくね。まだ1月です。旧暦は来月だろ？知らんけど。まあいいや。多分夕方3時ぐらいだと思うけど、ペロンペロンです。4時らしいです。4時26分です。半分保護されてます。では、トラブってましたけど、扇風機ライトもありました。OK です。いや、みかん美味しいよ。みかんいいし、ほら。ノブくん来たー。あったかいでしょ。はい。よかった。めっちゃきれい。そこ映ってない。1月18日日曜日の午後2時。まだ何もしてません。まあね、幕は置いときますんで。よいしょ。で、あれインにできんかいな。あれなんかね、なんかやっとるね。どっかでこけとるね。アンテナ。はい。エンディング取り忘れです。4時頃かな、今。もうちょっと燃えとるけどね、置いて帰りまーす。はい。引火はしないと思うんで。また明日取りきまーす。荷物は、これくらいね。楽々撤収だけど、偉い。二日酔いだ。強烈。
で、帰りまーす。まったねー。